はい、こんにちは、ビッグボーイです。それでは今回もファークライプライマル、かがり火からやっていきましょう。わで、今回は、カリビとジェイマのクエスト、過去に左下の、マップの左下の方がちょっと気になって、勝手に進んで制圧したりしちゃったんだけど、その入り口付近で、ブラッドファングサーベルタイガーっていう、なんか中二病をくすぐられるようなサーベルタイガー、を手なずけることができるクエスト。こいつがね、獣リスト見る限り、こいつだ。ステルス値以外、パワーとスピードが最高の動物っていうか、数値的にはブラッドファングサーベルタイガーが一番強いんじゃないか。合計値では。どうだろう。仲間にできるそうで、そして夜じゃないといけないので、行きましょう。だね。夜が明けたり日暮れたりするのが比較的早いから早く行こう。ビーストマスターハントミッションが近くにある。うん、近くにあるよ。これでオロスの地最強、最強、まあ最強3本の指に入る獣が手に入っちゃう。さあ近い。こっちか。ん？上か。上登って。獣を一緒に連れてると獣までグラップルすることはできないから、距離が離れちゃうんだよな。洞窟を探索しろ。ここは以前通った洞窟だ。こんなところにサーベルタイがいる？突っ走っていくよ。130m。ここは前来た時も明るかったけど敵はいなかったんだよな。ジャンプ。A ジャンプ。手なずけ、まあ餌持ってるから大丈夫だね。まだ先か。倒したら手なずけ得られるとかそんなんじゃないよな。こう。飛んじゃう。火つけて、ここ登る。上がった瞬間いるとか、ありそう。暗い、暗い。フラグだって。ああ、持ってかれた。え、あ、さらに奥に持ってかれた。刺したことがある？あったっけ？パート1に出てきたサーベルタイガーってもしかしてブラッドファングサーベルタイガーだったのかな。ビーストマスターハント。ミニマップの探索ゾーンには大型の獣が残した手がかりが表示される。一部の大型の獣は手なずけられるが、その前に倒す必要がある。倒す必要があるのね、やっぱり。手がかりからブラッドファングサーベルタイガーを追え。手がかり、さっきの人連れてかれちゃったよ。血痕が伸びてってる。エリアを調べろ。え、このひ、うーわ、内臓が。ウィンジャーワールド、マリアシュ、マシャサルカチャ。丘の下にたくさんの血が見える。ん？悲鳴。なんかやたら明るいな、この辺。向こうに行けばいい。ああ、ちょっと危ない。落ちそうで怖い。ああ、足跡がある。この下降りてったのか。グラップル。血だらけ。
これはウーダンプラシュワハサリアダンタンビートラムウーダンパルコンニバルシュ。ウーダム相当凶暴だな。スペリダイ、綺麗に足跡が残ってってる。うん、誰か倒れてる。うわー、ちょっとハエが腐敗してる。ハサルダンタンウーダムチャグワンハサリアウルギラキシトランゴアシ。右足がないってことはさっきのは右足の骨だったのかな。ちょっとサビル隊がこの先130m。あ、ちょっと夜が明けてきてる。夜が明けてきてる。夜じゃなくても大丈夫か。ん？これジャンプは無理だよな。向こうから行こう。あ、ここ降りて、登って手がかり、リワードスタッシュ増加、これだ。これ糞か。これ病気、オート物か。2箇所あるぞ、ここと、ん？こっちにもあるけど、でこっちにもある。まずはまあ現在の目標を調べていくか。まずこっち乗っていくか。ここだ、一つ目の手がかり。お、何もいない。これなんだ、これ爪を研いだ。ディジョンダイシバルファダス、未知のロケーションがあるよ。カシャティグリの家、家ん、なんかこっち行けそうだけど。焼いて行けるか。これでぶてばいいのかな。いけた。あつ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 、やけどやけど。あ、これだ、真っ黒焦げなんだけど。ブラックライオンの皮だ。あ、希少品だ。クラフトも終わってるんだよな。じゃあ次の手がかり行こう。ん？大型の獣用トラップ、トラップつけるんだ。さすがに敵はいないな。敵はいない。トラップといえば対人用のトラップ全然使ってないな。これこれなんかある。槍は外れた。やは血つきすぎじゃないこのエリア。今度はこの上か。トラップルー、あ、トラップの幕ついてるな。もう突然現れたりするのか。これウィンジャの狩人と話せ。スパイクトラップ作れるなら作っとくか。多分作っておいて損はなさそう。リバートスタッシュもあるし、待って、この人と話す前にちょっとトラップたくさんつけよう。こっちにもトラップ、
Why, Chapata? Dantan Winja, why Chagwija? Winja Krauhas, Ao, Kuspan Nam, to Dantan Wanga. 夜夜明けを待つ必要がある。OK。点火して、ちょっと日没まで待機しよう。おやすみなさい。さあ夜が明けたんじゃなくて日没になった。トラップはもう準備してるけど、また準備できるところあった？こんなもんでいいと思うけど、ちょっと待って。ストライプウルフにして、周辺今どうなってる？ん？なんか来てるぞ。ちょっと待って。なんかいなかったか今。気のせい。このトラップは、ん？あ！来た！待て待て待て、自分のサビルタイガーに刺さってる矢が。わ、刺さった。ほら。ほら。ほら。待て待て待て。あ、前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 、獣。待って、槍作って、火つけて、ほら。待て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 。まず倒さないといけないんだ。巣穴まで追え。え、瞬殺だ。しっかりしろ。待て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 。あ、ここもトラップ仕掛けられたんだ。まずは追おう。ちょっと触れてるだけで瞬殺だ。逃げてる逃げてる。足が速いよ。槍が刺さったまんまだ。あー、もう追わなくてもいいけど、追ったら死ぬよ。追ったら足が速い。あ、登れない。ん、ちょっとダメージ当たった。ほら、うわー、コンボいって、あと少しなんだけど、いって、ほら、よいしょ、 OK。 手なずける。どうだ、よっしゃ、かわいい子猫、手なずけた。ブラッドファングサーベルタイガー狩り完了。最強のサーベルタイガー手なずけた。暗いってか黒い。回復すげえ黒いな。結構材料使っちゃった。いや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 、傷がすごい。これでちゃんとついてくる？ついてくる。あ、乗れる乗れるしょ。オッケー、オロスで最速の捕食動物。あと2体ほどいるんだけどさ、これももしかしてできる感じか。このグレートスカーベアーとスノーブラッドウルフ、全部
アンロックしたいな。もう一回ジェイマ訪ねよう。アイテム保持 OK で、さあもしかするとこのマップの端々の狭めのエリアは多分この猛獣を手なずけるためのエリアなのか。大型の獣。あ、スキル溜まってる。4ポイント溜まってる。フクロウクールダウンの短縮。場所は。ここか。あ、今度はマンモス倒すんだ。オッケー、マンモス倒しに行こう。さあ、この、ブラッドファングサーベルタイガーの、パワーの見どころ。そう。で、呼んで、場所は、あ、近いな。このまんま行こう。ああ、もうすぐそこ。マンモス、この辺出たっけ？大型の獣。ウィンジャワンダルシャンティ。ウィンジャの狩人とまず合流するか。向こう、乗ってこう。さあ、ここだ。何人もの仲間たちでマンモス狩るのはパート1ぶりじゃないか。ナサン・ラン渓谷。あなたですか。おびき寄せる。マンモスの元に行け。マンモスいる？こっちから、そして、あれだ。そしてこっちにおびき寄せるのか。マンモス足とジェイマにいつも呼ばれてるけど、マンモスおびき寄せろだから、こうして、で来るか。お、来てる来てる来てる。あー、来てる、早い。あ、これサーベル大会に乗ればよかったかも。おおおおお、逃げる逃げる逃げる。ちょっと待って、サーベル大会しまおう。よし、来てる来てる来てる。マンモスを倒せ。で、呼んで、ほら、あー、待って、羽飛んでる。ほら、おお、おい、おい、うわー、危ない。コンボ食らえ、コンボ食らえ。あ、サーベルタイガーがやられた。ほら、生き返ろう。よいしょ、お、倒した。でっけ。大型の獣完了。パート1ぶりのこんなでっかい収穫。肉。ちょっと、何人かマンモスに吹っ飛ばされたけど。消えてる。あ、Jマクエストが、ん？消えたのかな？あ、ジェイマクエストが消えてしまってる。じゃあ次回は、戦士カルーシュのクエストやっていこう。ああ。それじゃあ今回は、ここまでで。はい、ご視聴ありがとうございました。